本当にじゃあ手っ取り早く取ってみよう。自販機で飲み物を買ってみましょうということでね。こんなんで本当に再生数伸びるのかな。ねえ、なんか海外の人が見たら自販機って珍しいらしいですもんね。これ山菜のところやけど、なんかここ照明写真がなぜか2つあったりするんですけどね、照明写真もね、これ撮れる、写真が撮れるね。で大道さんと朝日さんね、ここ珍しいな、大塚さんで、おば大塚さんで入っとるんやな。2台ある大塚さんで、これはサードパーティーから撮るやつやね、ヌーズさんのやつや。でせっかくなんで買いましょうかね、お茶でも買いましょうか。よいしょ、本当にこんなんでいいのかな。これはあまりにも普通すぎますよね。こっちも安いかな。しかももうちょっと言うと中で買いは安いんですけどね。あ、片手やとコインが出せやんね。よいしょ、うん、コインを入れて、値段が下に書いてあるでね、この値段で。どれにしような、お茶にしよう、緑茶にしよう。150円。あ、でも麦茶の方が10円安いね。140円か、よいしょ。あれが出しにくい。結構ね、弾かれることも多いね。あれ、でダメだ。多分左手で操作するからってことじゃないですけどね。私左利き、いやいや左利きなんでね。あ、入った入った。で、緑茶にしようか。よいしょと出てくるな。本当にこんなに伸びるのかな。どっちかというと日本やったらこっちの方が、ね、気になってきますもんね。最近増えとるこのプードってね、あのアマゾンとかの宅配の、ね、荷物が、ここで受け取りができるんですよね。24時間かな、そうやな。へえ、24時間365日っつってね。私の働いてるところはここのライね、これと別のライバルのねやつ使っとるんでね、あんまりあれですけど、こんなもんでええの、こんなんでええのかな本当に。